5分でわかる、市議山城の戦い。4、10月1日、別動隊は片岡城を攻撃します。明智隊と細川隊からなかなかの犠牲者が出てしまいましたが、数で勝っていたため落城させることができました。5日、信忠指揮下で市議山城への攻撃が始まります。4万の大軍で突入しますが、久秀が強化した市議山城攻めはなかなか前進しません。とはいえ数で圧倒的に劣っている松永軍。落城は時間の問題でした。久秀は森義久を大阪本願寺へ援軍要請に向かわせました。9日、義久は援軍を連れて市議山城に戻りました。